2023年8月2日ですね、水曜日。僕はまあ水曜日がお休みなんでね、まあ、水曜日にあちこちいろんなところに行って楽しんでるわけですが、今日はですね、まあ、快晴のもとどこにいるかと申しますと、現在はですね、新潟県、ここはねまだ十日町市なのかな、十日町市なんだと思うんだけども、今日はね綱ひまわり広場2023にですね向かってみたいと思います。去年も行ってるんだけどね、まあ、去年はね日曜日だったんでね、まあ人の出がすごかったんだけど、今年ねどうだろうね、水曜日なんで割と去年よりかはねあんまりごちゃごちゃしてないかなっていうのがまあ予想ではありますが、これから向かうその津南町はね、現在でも、津南町のままですね、あの統合とか合併とかしてないで、中魚沼郡津南町というね、表記らしいですね。まあ、あとね、まあ、20分ぐらいで着くんだけども、こんな感じのね、まあ、集落部落の中を、進んでいく山道みたいな感じかな。結構まあ勾配がきつかったりしてね、上り下りがあるような道ですが、まあ、このままですね、まあ、向かっていこうかなと思いますので、ぜひ最後までお付き合いください。行ってきます。あ、この辺が津南の街中だったりするのかな。現在走ってるのは国道117号線ですね。まあいろいろ一通りある感じですね。ホームセンター、スーパー、まあ学校、まあ何でもある感じではありますね。今のところまあ僕は新潟市のね南区の自宅から出てきて、だいたい高速途中までね、小千谷インターまで使って、1300円くらいかかったんだけど、そこからずっと下道ですね。だいたい所要時間2時間ぐらいですかね。あとまあ10キロ弱でね、ひまわり広場まで着きます。お蕎麦とかがね、まあ、十日町、まあ、だったり近くだったりするんでね、こうやって右側にもね富澤お蕎麦手打ち書いてありますね、有名なところ。まあひまわり見た後にね、またお蕎麦なんかも食べれたらいいなと思ってね、その辺なんかもね、まあ、別動画であげますけれども、蕎麦あんぎゃなんて言ってね、僕蕎麦食べるのが大好きなんでね、蕎麦食べる動画たくさん上がってます。そんな動画もね今日撮れたらいいなと思ってますが、とりあえずね今日はひまわり畑にね向かってみようかと思います。右の黄色い看板見えますかね、ひまわり広場左です。もう間もなくですね、あと2キロぐらい、去年と多分同じルートかな。まあナビでねひまわり広場っていうと出てくるんでね、そういった感じの、まあ、Google マップのねナビで向かっております。すごいほら古い作りだね、昔かやぶきだった感じの屋根にねトタンを張った感じのタイプのお家、そういった感じの、まあね、昔ながらの民家があったりしますね。ですね、そして快晴ですね。左側なんだろうねこれね、もしかしたらなんか牛小屋とか豚小屋とかそんな感じの作りな感じがするけど、いや分かんないけどね、かなり大きな施設。ああそうだね、多分ねサイロがあるから餌って書いてあるから、牛か馬か豚かどれかだろうね。この辺も多分左がそうじゃないかな。そんな感じです。もう間もなくですね、できた。そう、観光バスが来てるね。こちらになりますね。去年日曜日に来た時はね、確か駐車料金が500円だったような気がするけれども、今年もどうだろうね。平日なんでね、まるっきりの水曜日。あ、でもやっぱりお金はかかるのかな。どこだろう。満開、ひまわり満開です。車、自動車1000円。お、去年の倍だね、多分ね。いや、去年も1000円だったかな。覚えてないな。到着です。こんにちは。はい。お願いします。はい、どうも。こちらクーポンついておりまして、こちらのあと売店の方か、はい、地図上のお店で使えますので。あ、はい、わかりました。ありがとうございます。とりあえずですね、津南ひまわり広場2023年到着です。とりあえずですね、駐車料金はなんと今年1000円、去年500円だったような気がするけど、ちょっと覚えてない。去年の動画上がってますんでね、ぜひ去年とも見比べていただければなと思いますけども、今年は駐車料金1000円でした。その代わりね、300円分のクーポンがついてきます。クーポン協賛店マップはですね、こんな感じで地図がついてきます。まあ、いろんなお店で使えるみたい、300円分だけど、サービス期間はね、多分これひまわり広場のこのお祭りもそうなんだと思うんですけど、
7月28日からですね、8月17日まで、今現在満開とのことですね。楽しみですね。5月の中旬頃からね、種をまき始めてですね、いろいろこうなんか、手がかかってるといった感じですね。こういった感じのね、お店がいろいろ書いてあります。これ300円のクーポンが使えるお店ですね。こんな感じ、いろいろあるね。それではですね、で、このね、駐車場のね、真ん前とかもですね、こんな感じで、かき氷、水出しコーヒーね、焼きそばフランクとかね、いろんなお店がね、ずらりと、ありますよ。すげえ。めっちゃ爆音でですね、音楽が流れててびっくりします、はい、せっかくなんでね、これから行ってみようかと思いますけれども、どうなんだろうね、満開ってちょっと楽しみだね。まあお店はいろいろ出てますね。焼きもろこしとかもあるし、まあ野菜なんかも売ってる感じですね。はい、去年同様ですね、まあ、テントが張ってあってね、ここでまあね食べたり飲んだりできるような感じになってますね。そして、この左側にはですね、仮設のトイレがですね設置されててですね、まあ非常にありがたい感じになります。そしてこれはこのテントの裏側がですね、まさにひまわり畑だったんですが、なんと今年はね、これひまわりじゃないよね、多分ね、場所が変わってますね。一個向こうのね、一個向こうの方の畑になってますね。場所変わるんだね。なんか理由があるのかな。去年はね、ここだったんですよ、まさにこの辺がバーッとねあって、展望施設なんかもあったりしたんだけど、今年はね、若干場所が変わってますね。いやー、のどかですね、非常に。まあなんか大自然にやってきた感じがあるね。いい天気だね、すごい、もう快晴ですね。そして今年もね、このね各小学校がのね方が作ったであろう、このかかしですね、かかし展示会やってますよ、津南小学校ですね。一応名前がねそれぞれついてるんですね。アンドラコ、サマーラビット、まあ、なかなか面白いですよね。で、満開と書いてあったにしてはですね、この辺とかまだ咲いてないね。でもね、まあ一応8月17までやってるからね、まだまだ先は長い感じではね、ありますけれどもね、こんな感じですね。なかなかこのかかしも面白い。この辺はね、まだね、あんま咲いてないね。そしてね、音楽が爆音で流れてるから、これ、著作権引っかかるかもしんねえな、これ。なんかな。はい、この辺から先がですね、まあ、すべて咲いてる感じになりますね。この辺が満開なのかな。みんな花がね、やっぱり向こう向いてるのがほとんどだからね。まあ、向こうから見ないと花がよく見えないといった感じでございますね。どっかまた去年みたいにね、その迷路とかそういうのがあるのかどうかちょっとわかりませんけど、で展望台とかね、高いところから見下ろせるみたいなところが今年も設置されてるのかどうかが今のところまだわかりませんが、とりあえずね、まあ流れに沿ってですね、道を歩いていくような形になりますね。これはなんだっけ、50万本だったかな。ちょっとその辺の記事をね読んでこなかったから、去年も書いたと思うんだけれども、まあすごい数ですよね。なかなか見れない数というか、まあ満開は満開なんでしょうね。とても綺麗ですよ。なかなかこう元気になるね、気持ちが晴れやかになるようなね花でございますよね。はい、そして最初の角を曲がってですね、このひまわりとひまわりの間の道を行きます。あ、やっぱ展望台あるね、設置されてましたね。行ってみましょう。はい、そして今年もありましたね、ひまわり迷路入り口。まあこれ、まあ早い段階のうちにね行っとこうかな、疲れちゃうからね、せっかくだから。ちょっと今ジンバルで撮ってるんだけど、使い方に慣れなくてちょっとめ、ね、大変ではあるんですけれども、くにゃくにゃしちゃってね、ちょっといつものね、
あの自撮り棒と違う感じなんでね、手ぶれはすごく少ないんでしょうけど、なかなかこう、ね、こう曲がったりするときにね、ね、こう思ったようについてこなくてカメラが大変ではありますが、こんな感じ。わ、でかいね。手のひら以上に大きい感じですね。すごーい。みんな同じ方向を向いてるからね。こんな感じで面白いですよね。迫力あるね。僕より背が高いですよ。はい、まあ非常に混んでますね。なかなかね、平日水曜日とはいえ、思った方向にカメラが向いてくんなくてなかなか大変、すいません。ちょっと見にくいかもしれないけど、今日は、ちょっとジンバルを使ってるんだけれども、なかなか慣れないと大変ではあるね。いつもの感じと違って、まあひまわりとても迫力ありますね、とても素晴らしいですね。すごい、やっぱり50万本ってね、誰かが言ってたけど、多分50万本なんだろうね、約ね、すごい、はい、ちょっとね、このジンバルが見込めるマジでちょっとね、いただき物で申し訳ないけど、まだね慣れてないから使いにくくてマジやばい。はい。ね、もうちょっとね、自分とかをまともに撮れない感じ。ちょっとこんな感じ。申し訳ないですね。今ジンバルで撮ってるんだけど、慣れなくてダメだ。そんな感じでございます。でもすごい楽しいですよ。はい。さらに迷路をね、進んでいきます。これも、これは左だね。まあ迷路といえど、まあね、一応道が、まあ大方、たくさんの人が通ってるからね、わかる感じにはなってますけれどもね。でもなかなか面白いですよ、すごくね、すごい。どこまで行くんだろう、相当ですね。ちょっと出口がどこなのか、とにかくね、外も暑いからね、ちょっと不安になってくは来るけどね、どっち向かっていいのかやっぱり分からなくなるぐらい、やっぱり迷路っぽいちゃんと作りではありますね。まあ、人がたくさんいるんでね、なんとなくそのね、人の群れというかについていくような形ではありますけれどもね。すごーい。あの展望台にね、早く行きたいですね、あそこね。わかりますかね。こっちでいいのかな。まああちこちにやっぱり道があるんでね、ここもちょっとこうやってね、入っていったりできる感じですね。そしてどっちだろうね、おそらくあの展望台がある方が多分ゴールだと思う、ゴールというかまあ出口だと思うんだけどね。見えますかね、展望台ね。なかなかね、文明の利器についていけてない岡本一郎です。ちょっと自撮りが本当にやりにくいというか、うまくいかない感じでございますけども、こんな感じで迷路をね、まあ、先へと進んでいきましょう。まあ、こんな感じで自撮りしてるとちょうどね、ひまわりがこのね、咲いてる状態がこっち見えてるんでね。あ、これまた行き止まったね。どっちなんだろう。あ、どうぞどうぞ。こうね、カメラがこう動いちゃうから、ね、自撮りしててもなんかいつの間にか変な方向いてたりするんだよね。ちょっとまだ使い方にがね、こう、使い方に慣れてないというか、使い方が分かってない感じのね、申し訳ないんですけど。はい。まあちょっとね、徐々に慣れていこうかなと思いますけれども。まあ、ひまわり畑、とってもね、綺麗ですよね。めちゃくちゃ見応えありますよ。満開のひまわり。これで合ってんのか？またなんか、ね、後ろ向きの感じのひまわりをね、追いかけるような感じになりますけれども。あ、だいぶね、でもね、展望台が近くなってきたんでね。これで、あー、カメラが動かね。これで合ってんのかなという感じではありますけれども、はい、そしてこちらゴールになります。到着です。着いた。これが多分ゴールだよね。入ってきたとことは違うと思われます。あ、こちらほら出口です。わかりますかね。ちょっとカメラが全然安定しなくてね、あれなんですけど、はい、まあ多分手ぶれとかに関しては全然してないからね、もしかしたら、まあ、見る方側にとっては見やすいのかもしれないですね。だといいんだけど、みたいな感じですけれども。撮る側としてはですね、もうくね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 、なかなかね、難しいですね。これジンバル撮り方わからんわ。はい。
そしてね、今日、今年もね、この作られている見晴らし台ですね、定員15名。まあ上にはね、そんなたくさんいないんでね、十分あの定員数内に収まってるかなといったところなんでね、行ってみたいと思います。はい、こちらは山側の方ですね。みんなやっぱりなんだろう、こう山の方を向かってるというかね、向いてる感じになりますね。こっちはまあ背中を向いてるんですが、これ後ろを振り返るとですね、まさに、わー、ほらすごい。わかりますかね。ね、とってもすごいですよ。見応えありますよ。ね、こんな感じ。いろいろこの方向をね、自分でこう自動で変えられるのはいいんだけども、なかなかやっぱりこう自分の手でこっちこっちってやっぱりね、映したいとこではありますね。手ぶれになってしまうかもしれないですけどね。まあなかなかちょっと今後の課題ではあるな、このジンバルの使い方はね。まあせっかくね、いただきものなんで、高いものなんでね、なんとかこれからもね、あの有効に使っていきたいなとは思ってるんだけども、ちょっと今回ね、まともにこう動画撮影で使うのは初なんですけれども、非常になかなかちょっと手こずってはいますね。こんな感じ、ズームすることとかももしかしたらできるんだろうけど、あの実はそのスマホをね、こうねで撮ってるんだけどもね、これをこう手でね画面を触ったりすると、やっぱりカメラジンバルが動いちゃってなかなかうまくいかない。こんな感じ。これがね、迷路がある側の方ですね。非常に見応えがありますよ。50万本のひまわり、まあ背中の方のね、山側の背中向けてる方のひまわりも含めての話だと思うけどね。50万本のひまわり広場、ツナッペというねキャラクターがあります。そしてこれインスタのね、こういった、おすごいね、これなんか写真みたい、すごい後ろのひまわりがねちょうど入って、写真みたいにもうインスタのあれみたいに写ってるね。すごい、はい、さすがにね今年は 初のね、こう平日の来園というか、平日に来てみたら、まあ駐車場はねまあ半分埋まってないような感じでガラーンとしてますね。まあ結構思っている人はいるけどね、そんな感じでございますね。かき氷食べます。暑くてやばいですね、もうね。そう、音楽がね爆音で流れてるのがちょっとやばい。かき氷400円、さっきのね、クーポンを使って100円で買いますね。買います。こんな感じ、かけ放なんでね、なんかスイカのシロップとかって聞いたことないですよね、あんまりね。なんかどれもちょっとずつかけたい気持ちはあるんだけど、まあ、どうしよう、いちごとメロンとかにしちゃおうかな、どう悩むね。なんか何でもかんでもかけるのとかあんま好きじゃないんだよね、実は、ね、でもどうだろうね。これピーチも食べてみたい。あ、綺麗綺麗。あ、結局何でもかんでもかける、結局何でもかける感じになっちゃう。いや、マンゴーとかも食べたことない。そうでしょ、スイカも食べたことない。え、これあ、メロン出てこないの。レモンか、はい、はい、全部かけた、はい。あんまりごちゃごちゃかけるのが嫌いだと言いながら、全部かけた私でございます、はい。どれがどれだか分かんなくなっちゃったけど、まあ食べましょう、とりあえず。去年はねここからね、あのひまわりを見ながら食べれたんだけど、ここはね今年はねひまわりを見れる場所ではないですね。若干薄い感じがする。もっとかければよかった。この休憩スペースからかき氷売り場がちょっと遠くて、追加でかけるに行くにはちょっとめんどくさい距離でなので、でも美味しい。ああ、これなんか、生き返りますね。今日もものすごく暑いです、新潟県は。灼熱な感じ。道路脇の温度計は36度だったね、さっき。めちゃくちゃ暑い。ああ、もはや何味だか全然わからない感じになりましたね。オレンジが強かったね。
応緑も入ってんだけど、ブルーハワイ以外みんなかけました。ブルーハワイ別に好きなんだけど、あれをこの中に入れちゃうと絶対おかしなことになると思って、ブルーハワイだけ入れなかった。いかがでしたか？新潟県は津南、中魚沼郡津南町ですね。ひまわり広場、去年も来たんだけど、まあ本当になかなかね、こういった僕こう見えてお花を見るのが大好きなんでね、こういったまあね、いろんな花をまあいろいろ追いかけてですね、新潟県のみならずいろんなところにこれからも行ってみたいなと思ってますんで、ぜひチャンネル登録、グッド評価、コメントなど入れていただけると非常に嬉しく思います。今日ちょっとね、ジンバルのね使い方がよくわかんなくて、ちょっと申し訳なかった、途中ねあんまりいい絵じゃなかったかもしれませんが、本当にご勘弁ください。そしてね、あとこの音楽がずっと流れてるんでね、これちょっとね加工するつもりだけど、その著作権に引っかかっちゃうかもしれないんで、なかなかねそこは難しいところでございますが、一応後で編集してみてですね、アップロードさせていただきたいと思います。ではでは、また別の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。こっち、この上半分はまだまだこれから咲くやつだからね、こっから先、要は8月17までこれやってるみたいだからね、まだまだこれからたくさんね、ひまわりが見れますよ。ぜひね、駐車場高いけどお越しください。ではでは、じゃあね、バイバイ。